薪を割って焚き火をしようと思ったんですけど、あまりにも風が強かったので急遽チャタと一緒に車の中で寝ることにしました。これから車中泊します。ジャック・ダニエルコーク杯かな。できるだけほらよし、どんな味かな。乾杯いただきます。あ、美味しい。無理かよ。中に100ってだって。テントよりもやっぱり車中泊がいいですね。テント張ってまた片付けて大変でした。うまーい。イカ親父串、面白かったので名前で買ってきてしまいました。車中泊がいかに心地がいいか分かりました。せっかくここまで車中泊仕様に DIY してきて、キャンプもいいけどテントを張る必要はないなと思いました。丸。食べてみよう。いただきます。でも100円で、あ、美味しい。最高。車の中でこれができるのも最高。めっちゃ美味しい。なんか柔らかい。出ます。ごちそうさまでした。これだ、接触あるし。おやすみなさーい。おはようございます。今日もいい天気です。危ないよ。ちょっと一回やってみようか。こっちがさ、ロボット家電も一緒に使ったらどうなるか。これは500。刺しただけでダメなの？なんで？スタート。はい。なんで全然強いね。なんで十分よね。ちょっと待ってね。なんか結構なるよね。ちょっと待ってよ。